無駄が発生するからです。そうであるなら、初めから片開きにしておけば、必ず開ける方に欲しいものが入っていますから、時間短縮になりますし管理も簡単になります。繰り返しになりますが探す時間は無駄な時間、徹底的に排除すべきと思います。片開きの場合には、台所レイアウトに問題がない限り、右利きの人は右開きがいいと思います。左開きですと左手で開けなければいけないので、無意識的に開ける頻度が下がり自炊率に影響します。一方、右開きであれば右手で簡単に開けることができますので、右利きの人は右開きの冷蔵庫にした方が無難でしょう。本校は、仕事と人生を変える勝間家電からの編集記事です。本では生産性を爆上げするテクノロジー家電を、商品名、価格を含め、具体的に紹介しています。勝間和代。